バレたバレた。痛いよ。なんか違うな、引きが。あ、タイじゃないですか。タイです。よっしゃ。よっしゃよっしゃ。はいや。食べ頃のマダイです。よっしゃよっしゃよっしゃ。よかった。釣れた釣れた。なんだ。もしかしたらでかいかも。でかっ。10。よしよしよし。でかっ。でかい。かっ。よっこいしょ。
あー抜けたな。いやエビになってんだこれ。なんかついてる。そうこいつか。秋の味噌は TG 好きだからね。